はい、どうもこんにちは。ライム TV のライムです。今日はネタがないときにあげる雑学動画をやっていきたいと思います。やっていこう。今日やっていくのは、まあこちらの画像から始まることをやっていきます。これはアメリカにあるある空軍基地の Google マップの衛星写真、航空写真です。まあここに滑走路があって、ここに駐機場があって、でこれは一応爆撃機部隊の、まあ、基地ということで、爆撃機がね何機か止まってますね。うん、でこれは普通に、まあ、よくある空港とか、まあ、空軍基地によくある形だと思うんですが、注目してもらいたいのはここですね。これ一体何でしょうか。まあここにあるのは普通の駐機場、エプロンはこっちの四角いやつなんですけど、なんかちょっと変わった形のねエプロンがここに1箇所2箇所とありますね。で、まあ、滑走路のエンド側につながっていると、誘導路でつながっていると。これ一体何でしょうかという話を今日はやっていきたいと思います。はい、答え、爆撃機用のアラートエプロンということで、アラートエプロンというのは、まあ、よく戦闘機とかがスクランブル発進をするときに、まあ、滑走路の、まあ、エンド側の近くで待機しているエプロンのことをよくアラートエプロンというふうに言うんですけど、実はこれ爆撃機にもあるんですね。で、まあ、爆撃機用のアラートエプロンが、この、まあ、ちょっと変わった形の、エプロンになるんですけど、名称に関しては、ここではクリスマスツリーと呼ばれています。まあ、クリスマスツリーの形に似ているから、多分そういう名前なんだと思います。で、まあ、正式名称があるのかどうかはね、ちょっと分かんないんですけど、いろいろね、調べてきたんですよ。うん、調べてきて、まあ、チャートをちょっと持ってきたんですけど、これがバークスデール空軍基地ですね。ここにクリスマスツリーがあるんですけど、特に何も書いてないですね。で、フェアチャイルド空軍基地、こちらは、クリスマスツリーと一応書いてありますね。はい、で、ソーヤーなんですけど、そもそもチャートにすら載ってないですね。はい、もう完全ない。で、マイノットに関しては一応載ってるんですけど、名前はクリスマスツリーではなく、オルタネートパーキングエプロン、オーバーフローパーキングエプロンというふうに書いてあります。で、グランドフォークスはアルファランプ、うん、と書いてある。で、ロズウェルは、チャートには載ってるんですけど、特に何も名前は書いてないですね。はい、ということで、名称については、まあ、ちょっと調べたけどわからないんで、多分まあ、ここではクリスマスツリーと呼んでおきます。正式名称は多分、なんとかアラートエプロンとかいう名前がついてるのかもしれないですが、まあ、クリスマスツリーです。はい、で、なぜこんな形をしているのかということなんですけども、まあ普通に、エプロン、普通のエプロンのように横向きにこうやって飛行機をね、たくさん止めて、緊急発進するとき、まあこう順番に出ていけばいいんじゃないかと思う方もいると思うんですが、見ても分かる通りですね、まあ緊急発進なんで、いち早くこう出撃したいわけですよ。でもまあ、これ横向きのエプロンって、普通のタイプのエプロンって、こう90度、誘導路に対して90度に止めてると、まあ、90度曲がんないといけないんですよね。だから、結構大変だと。うん、で、ましてや B52 なんかのね、こういう大型爆撃機になると、本当に地上で移動するのすごい大変なんで、90度曲がるっていうとね、結構、まあ、大変なわけなんですよね。で、クリスマスツリーは、こんな感じで、左右に、片側45度かな、片側45度で左右90度開いてます。で、機体がこういう風に止まってるんで、まあ曲がるときこの45度曲がればいいんですよね。だから誘導路に出るためには、エプロンから誘導路に出るために45度曲がればいい。普通のエプロンは90度曲がらないといけないんですけど、クリスマスツリーなら45度曲がればいいので、こちらの方がまあ緊急発進には向いているのかなっていう感じなんですよね。というわけで、まあ、こういう形をしているんですが、まあ、これだけじゃないです。一応普通のエプロンよりも効率よく発進できるということで、クリスマスツリーでね、こういう形のものがあるんですが、これだけじゃないんですね。はい、もう一つ理由があってですね、まあ巨大な機体を迅速に発進させるための工夫ということで、 B52 爆撃機は、機種の先端から、まあ、エンジンなど含めた主翼の
この角度がですね、まあ、大体左右45度で、まあ、ほぼほぼ90度ぐらいなんですよね、うん、で90度、機体が、まあ、あの羽の角度が90度なので、駐機するときに、まあ、こんな感じで右の図のようにね、駐機していると、90度羽があるんで、んー、まあ、エプロンが45度、誘導路に対して45度の角度になっていると、まあ、駐機したときに真ん中がね、開くんで、真ん中をこうやって他の機体が通れるっていう、こういう、まあ、一応、工夫もされてる感じです。はい。で、まあ、いろいろ話してきたんですけど、まあ、とにかく、クリスマスツリーっていうのは、爆撃機をいち早く出撃させるために作られたエプロンだということは、まあ、お分かりいただけたと思うんですが、まあ、なぜそこまで迅速さにこだわるのかという話が、これからやっていくところなんですが、これについてはですね、相互拡張破壊を成立させ、核戦争を防ぐためという、ことが、まあ、答えになってきます。はい、まあ、相互拡張破壊という単語をご存知の方は、まあ、これ以上先の説明を聞かなくても分かるとは思うんですが、一応説明させていただきます。まあ、ちょっとあんまり正確性というよりは分かりやすさ重視でいくので、ちょっとね、まあ、実際にはもうちょい複雑なんですけど、まあ、簡単な図で紹介します。今までの戦争の考え方というのは、これは冷戦の話ね、まあ、東西冷戦、ソビエト連邦とアメリカ合衆国が、直接的な武力衝突はないにしろ、まあ、いろいろ、対立していた頃の話なんですが、まあ、それまでの戦争の考え方では、まあ、核戦争になるとしたら片方が、まあ、敵の核ミサイル基地とか爆撃機の基地を、攻撃して完全に破壊してしまえば、まあこんな感じで破壊してしまえば、まあこの場合はソ連の勝ちでアメリカの負けと、こういう感じでね、まあ、はっきりと勝ち負けが分かれるんですけど、この相互拡張破壊という考え方が出てきた時にちょっと困ったことになって、まあ、アメリカに向けて、例えばね、ソ連がアメリカに向けてミサイルを撃った、でアメリカの、まああれですね、ミサイル基地を破壊したと、核ミサイルで破壊したと、でもう一発今度はアメリカのミサイルじゃなくて、核爆弾を、まあ、積んでる爆撃機の基地に向けて核ミサイルを撃ったと、でも核ミサイルが着弾する前に、爆撃機が離陸して今度はソ連側に核爆弾を落としに行ったと、そうするとこの場合ソ連も、核の被害を受けるんですね、うん、まあ、アメリカも当然、核兵器による被害を受けるんですが、ソ連側も核による被害を受けると。でこういう時に、まあ、ちょっと普通の戦争と核戦争の違いで決定的に違うところなんですけど、核って一発あたりめちゃくちゃダメージが強いんですよ。ダメージ総数が高いのね、ちょっと FPS 的な言い方をするとなので両方壊滅するんですよ、これ両国。なんかソ連が先に先制攻撃してアメリカの基地叩いたから、なんかソ連の勝ちっぽい感じに見えるんですけど、まあ、アメリカがそのアメリカの爆撃機がミサイルが着弾する前に離陸しちゃったら、ソ連も、まあ、相当な被害を受けるので、ぶっちゃけこの核戦争に勝者はいないんですよ。まあ、両方相当な被害を受けるので、なので相互拡張破壊が成立した場合、どちらの国でも壊滅的な被害が発生すると。でそうなってくると、この2国間では直接的な戦争が発生しないんですね。まあ勝ち目のないというか、勝者の出ない戦いにわざわざ参戦するのはさすがに、まあそこまでバカではないのでということで、相互拡張破壊という考え方、まあその条件が成立すると、アメリカとソビエトでは実際に、核戦争は起きていないという事実からも分かる通り、相互拡張破壊が成立すると核戦争が起きないということが言えます。まあ代理戦争とかはやってたんですけどね、ただまあ核兵器を交えた戦争は起きなかったということで。しかしですね、相互拡張破壊を成立させるために地上の核ミサイルだけでは不十分ということが言えます。なぜかというとですね、地上発射型の核ミサイルっていうのは破壊されやすいんですよ。まあ、位置が分かってるからね、なんかこう偵察機とか偵察衛星とかで敵の核ミサイル基地はここにあるっていうのがもう事前に分かってるんで、まあ、そこに向けてミサイル撃っちゃえば、まあ、破壊できるんで地上発射型のミサイルだけっていうのはちょっと、まあ、相互拡張破壊を成立させるためにはちょっと不十分なんですよ。うん、敵の攻撃を受けて
その状態で全部、まあ、例えばソ連がミサイルを撃ってアメリカの基地に向けてミサイルを撃って、でアメリカの基地のミサイルが全部破壊されちゃったら、それは総拡張破壊成立しないので、ソ連が撃ってアメリカの基地やられたんだけど、アメリカもまだミサイルが残っててソ連に撃つっていう状態が、これが総拡張破壊が成立する条件なので、そういう意味では地上発射型のミサイルだけではちょっと不十分なんですね。まあさっきも言った通り位置が分かってるんで、もうバレてるんで場所が、なんでちょっと破壊されやすいと。まあ、実際にはなんか地面にこうミサイルがボンって置いてあるわけじゃなくて、ちゃんと地下サイロっつってこう穴掘ってその中に入れてるんで、まあ多少は壊れにくいかもしれないんだけど、それでもやっぱ不十分なんですね。で、そこで、敵の先制攻撃、先制核攻撃の後でも生産できる核戦力が必要だということをアメリカソ連両者が気づいたわけですね。でそこで、どういうものが必要かいろいろ考えた結果、核ミサイル搭載の原子力潜水艦、まあこれが一番安牌というか、まあ確実なんですよね。なぜかというと、潜水艦に、まあ、核ミサイル、まあ、核ミサイルって言い方はあんま正確じゃないですけど、厳密にはその大陸間弾道ミサイルを潜水艦に搭載すれば、まあ、いわゆる SLBM ってやつですね、まあ、搭載しておけば場所が分かんないんですよ、うん、地上発射型っていうのはもう固定されちゃってるから、まあ、偵察して あそこにあるんだっていうのが分かるんだけど、潜水艦って、まあ、そもそも海の中潜ってるから場所がよく分かんないし、まあ、ある程度分かったとしても、まあ、海の中潜っちゃえば、もう深くまで潜っちゃえば、まあ、かなり攻撃を受けても、まあ、生産できる可能性が高いので、まあ、潜水艦発射型の弾道ミサイルっていうのは非常に、まあ、生産性が高いと。でもう一つが核兵器の空中保持ですね。まあ、爆撃機の空中警戒と書いたんですけど、これは B52 爆撃機とかに核爆弾を積んで空中に待機させておくんですよ。そうすれば、まあ、敵がミサイルを撃ってきて、でそれがか、まあ、空軍基地に着弾して、で爆撃機が地上で破壊されるってことがなくなるんですよ、まあ、空中に飛ばしておけば、まあ、だから空中給油機とかいっぱい飛ばして、まあ、長い距離飛行させて、で1機戻っ着陸してきたらまたもう1機飛ばすみたいな、で絶えずもう、まあ、空中に、まあ、その核戦力を保持しておくというのは、これが核兵器の空中保持ですね。まあ、もちろんそれでも敵の迎撃機に、まあ、爆撃機が撃ち落とされたりっていうリスクはあると思うんですけど、それでもやっぱり地上にミサイルを置いておくよりかは、まあ、生産性が高いと。で最後に、今ここで取り上げてる、核搭載爆撃機の地上警戒待機と、まあ、アラートエイプのクリスマスツリーですね。で、まあ、敵のミサイルが発射されて、それが着弾する前にミサイル発射したっていうのを、まあ衛星かなんかで見れるん でそれで、まあ、あミサイル飛んできたって分かったら、もうクリスマスツリーに止まってる B52 を全部発進させて、でミサイルが基地に落ちる前に全部離陸させると、まあ、全部じゃないにしても少なくとも1機は離陸させると、それがまあこのクリスマスツリーってやつですね。まあいろいろ話しましたが、要するにクリスマスツリーの、やることは、敵の核ミサイル発射を検知してから着弾するまでの短い間で出撃できるようにするためにこんな形になったということです。はい、で、まあ、まとめになるんですけど、クリスマスツリーは総拡張破壊を成立させ、核戦争による世界の破滅を防ぐための興味深い軍事設備であるということでね、今日は締めさせていただきたいと思います。ちなみに、冷戦の産物ではなく、まあ冷戦の産物っちゃ冷戦の産物、まあ、遺産みたいな感じなんですけど、でも現在でも一部の地域というか、まあ、基地で運用されているらしいです。まあこれはあんま正確な情報は知らないんで、って感じなんですけど、まあその最近の中国だとか北朝鮮だとかの動向も受けて、まあアメリカが想定している敵国の、まあ、動きを見つつ、またこういうのを再稼働っていう形でね、まあ使ってる感じだ、ね、らしいです。はい。詳しいことはよく知らんということでね、まあ、今日はクリスマスツリーの話をしてまいりましたけど、ネタがない時に飽きる雑学動画ということでね、まあ、ちょっとまあ、なんか結構ね、自分のチャンネル飛行機好きな方とか多いんですけど、なんか空港、まあ、空港じゃないですね、空軍基地とか見た時になんか面白い形のエプロンあるな、これ何に使うんだろうみたいなことをね、まあ、疑問に思ってた方いましたら、まあこういうことなんだよということでね、はい、まあ、知っていただければなと思います。ということで今日はこんな感じで終わっていきたいと思います。以上、LINE TV のよろしくお願いします。チャンネル登録もぜひともよろしく。
次回もお楽しみに。ちなみにパワーポイントを作るのに時間がかかりすぎて寝不足です。バイバイ。